こんにちは。はじめまして。サイドゥル・ロハマン・シュジョンと申します。シュジョンと呼んでください。24歳です。私の出身はバングラデシュのダッカです。ダッカのモグバザーに住んでいます。家はハティジェルの近くにあります。家族は5人です。父と母と兄の2人と私です。2023年にアハサヌラ・ユニバーシティ・オブ・サイエンス・テクノロジーという大学のコンピュータサイエンスとエンジニアリングを卒業しました。プログラミングが大好きです。Python と Java が得意です。今、ビジェットで日本語を勉強しました。今では少し日本語を話せます。モグバザーからビジェットまでバスとリクシャできます。約1時間かかります。私の趣味はゲームとアニメです。あと映画も好きです。休みの日は大抵映画を見ます。私はサイエンスフィクションとアクション映画が大好きです。どうぞよろしくお願いします。